昔19とかの時にその北の家族っていうね居酒屋の厨房で働いてたんだけど、劇団員時代ですよ。劇団入ったばっかりぐらいかな。納豆なんだけどこれ大丈夫？もうすごい納豆臭い毎回になっちゃうもん俺。じゃあ食べてみます。チートじゃん。何これすごい。おばあちゃんじゃっておばあちゃん。おやったと思ってさ、もう今日は雑談とかなしでもう今日の1.12のことをやりたいと思う。